なんだけど。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。そうっすね。
なんだと？今回の金村工業が起こした一件、それで手打ちにしてもらえませんでしょうか。この金は一体何ですか、堂島会長。桂木さん、東上会としては今回の騒動、これ以上大ごとにはしたくない。それに東上会と上野清和会は二代目時代から25年来の親戚関係がある。ここはお互いことを荒立てないのが得策かと。なるほど。堂島会長は枝同士の喧嘩にはこのくらいの金があれば十分だと。いや、そんなつもりはありません。確かに騒動を起こした金村工業は直系柴田組傘下の枝組織かもしれませんが、上野清和会は違う。東上会と同格の親戚です。その金はあくまで今回の騒動の迷惑料だと思ってください。同格ね。その額ではご不満ですか。わかりました。入れ。桂木さん、今回の金村の一件、本当に申し訳ありませんでした。今回の騒動、上野清和会としては今までの親戚関係もある以上、抗争沙汰にするつもりは毛頭ありません。
病床に伏しているうちの総長上野義晴も思いは同じです。葛城さん、だがこの金と指で全てがチャラというわけにもいかないでしょう。少なくともうちの組員たちは納得しないと思いますよ。堂島会長、今回の騒動で殺された井原の役職をご存知ですか？若頭補佐です。ちょうどあの時いらっしゃいませ。ありがとう。
ゃねえよ。これ買ってもらえない？このお兄さん、Take it! Take it!